久しぶりの特派員シリーズです。皆さんおはようございます。さあ、新潟での振り落としが終わりましたけど、皆さんいかがだったでしょうか。イエーイ、つまずいちゃいましたどうでしたか。難しかったけど、しっかり踊れるように練習したいと思います。めちゃめちゃ可愛いですね。ぜひまたよろしくお願いします。さあ、可愛い少女たちをどうでしたか。はい、いや、すごい楽しかったです。本当、はい、ぜひこれで幸せなエネルギーを発信してください。はい、ありがとうございます。ありがとうございます。さあ、逃げまくってます。ウィッキーさんのようにまた逃げられておりますけどもさあ、やってみていかがでしたか。すごい楽しかったです。頑張ります。後半も本当ですか。レインボー長いもんね。はい、ね、いくつぐらいからやってたっけ。レインボーいくつぐらいからやってたっけ。4年生ぐらいか。そうですか。もうすでに高校生ですよね。いや、こういうですね、子供たちがお姉ちゃんになってね、また子供たちに背中を見せていくっていう、これがね、嬉しいですね。勇気頼むね。はい、はい、お願いします。ありがとうございました。さあ整えなきゃ。さあ、いかがでしたでしょうか。お疲れ様です。お疲れ様です。楽しかったです。本当。コーチ行きます。よっしゃ。今言っちゃった、言っちゃった。ホープのね、メンバーがね、本当みんなね、このワークショップ受けながらメンバーで踊らせてくださいって。踊らせてください、はい、また。よっしゃ。絶対ですよ。その予定でいますので、はい、全国の皆さん楽しみにしてください。さっきでーす。はい。ありがとうございました。はい、横山さん、ありがとうございました。横山でーす。応援に来てくれました、忙しい中ですね、本当ありがとうございます。さあメンズどうだったですか。いや、男子少なかったんですけど、精一杯踊れてよかったです。おー、そうですか。来月はまた男の子も連れてきてください。はい、頑張ります。ありがとうございます。それじゃあ、さようなら、また会いましょう。